ミッションドクターは中村雅彦、リングサイドコミッションドクターは新井隆。またこの試合を制定するリングサイドの3名のジャッジはまずブルーナー、この次ジャッジ日本福地裕二。4戦33勝7敗1引き分け、33勝のうち22勝のこと公式距離は117のナイターサルダー。公式距離は117マウンド4分の3、一力事務所属。現在の世界ランクは OPBF 東洋太平洋バンタム級チャンピオン栗原スナッカー。プレジャーボクシングプロモーション4ラウンド1分ちょうど、1ラウンド1分ちょうどテクニカルノックアウトとなりまして、勝者青コーナー。1ラウンド1分ちょうど、1ラウンド1分ちょうどテクニカルノックアウトとなりまして、勝者青コーナー、オリンピック東洋太平洋バンタム級。新チャンピオンライアンスナイパーサルダー。